みません。はじめまして。私は学研メディカル修準社という出版社で編集を担当しております、三沢優子と申します。本日はよろしくお願いいたします。かなり緊張するたちで、ちょっとこういう発表の機会もあまりないので、スライドもですね、ちょっと自分で読む形式にちょっとしないとまずいと思いまして、かなり文字の多いものになっています。すいません。ちょっとこんな感じで進めてまいります。まず自己紹介ですが、株式会社学研メディカル修準社編集部クリニカルエンジニアリング編集部に所属しております。長野県の出身で、2001年に鈴鹿医療科学大学の医療工学部、こちらが臨床工学技士免許を取得できる養成課程だったんですが、こちらを卒業しました。で、一旦ですね、地元の大学の農学研究科の大学院に入学しまして、で、こちらは2002年9月に中退をし、翌年の3月に株式会社の当時修準社という出版社に入社いたしました。で、医療系出版社へ就職した理由なんですけれども、まず本が好きということと、人体医学、医療の領域は子供の時から面白いと感じておりまして、医療系の分野で働くことっていうのがもともとありました。で、臨床工学技士養成課程で勉強したことを活かし、かつ執筆いただくご原稿を一番に読める。で、最新の知識を得られる。そしたら、その知識をさらに編集に役立てられるのではないか、というふうなポジティブな考えもありました。ただですね、自分の基本的な性格なんですけれども、心配性の割には楽観的、かつそそっかしいというところがありまして、常々自分のやることは危なっかしいと感じています。で、臨床工学技士養成課程で勉強するうちに、まず命に直結する仕事であること、業務であることの重みをだんだんと実感してきたということと、先ほど申し上げたように、自分の性格では危ない医療の現場で人の命を扱うということには、自分の性格では危ないと思い始めまして、卒業後、現場に出ることを一旦保留しました。で、その中でですね、大学院にも通っていたんですけれども、扱っている書籍がですね、修準社という銘柄がありまして、で、大学院で就職活動を考えるようになったときに、出版社を一つの候補として考えるようになりました。で、ただですね、医療系出版社の求人事情なんですけれども、皆さんはご存知のような大手の出版社と比べまして、規模がすごく小さいです。ですので、毎年新卒の求人があるとは限らないということがあります。ですので、私もですね、中途採用の求人が不定期に行われますので、ホームページにこまめにチェックして、たまたま修準社のですね、中途採用の求人を見つけまして、即応募しました。で、全く編集のですね、中途採用の求人でしたが、全く編集という仕事に携わったことがない状態でしたので、自分の最大のアピールポイントとして、臨床工学技士養成課程で勉強したことを活かし、かつというような、この部分をですね、面接等で最大にアピールいたしました。ただ、採用されたんですけれどもですね、入社日に社長からまず一番に言われたことは、編集者に医療の専門知識は不要であること。それは執筆者であるプロに任せてくださいと言われました。これは特に医療系出版社であることがとても関与していると思っておりまして、知識があるに越したことはないんですけれども、医療関連の書籍の編集としてすべきことは、執筆いただいたご原稿の内容を正確性を担保して、より分かりやすくなるようにして読者に届けることであることが自分でも分かってきました。今回100人会議で自分の今をですね、ご紹介するにあたって、それが自分にできているかというところが今自問自答の機会をいただくことができました。
それではちょっとここでですね、自分の今の仕事を紹介していきたいと思います。会社は2009年10月に2つの会社が合併しまして、医療分野の総合出版社となりました。一つは私が入職した秋潤社という出版社。で、もう一つは皆さんもちょっとご存知かと思うんですけれども、学研という大きな出版社がありまして、その中にメディカル出版事業部というのがありました。で、その2つが合併して、今はですね、東京都の五反田に学研ビルがありまして、その中のですね、仕事をしております。で、こちらは私が担当しておりますクリニカルエンジニアリングの総監号になります。こちらは臨床工学技士の法制化を受けて企画が立ち上がりまして、1990年1月号に創刊されました。で、おかげさまで今32巻まで発行しておりまして、これが先月5月にですね、発行したばかりの最新刊の月刊誌となります。で、その他には臨床工学技士さんの関連の書籍、単行本もこのようなものをですね、発行しております。で、現在、どんなところで仕事をしているのかなというところなんですけれども、先ほどの学研ビルのワンフロアにですね、弊社社員45名おりまして、営業部、総務部、管理部、編集部に分かれております。編集部としましては、医書系と看護書系に2つに大きく分かれておりまして、計24名で行っております。平日の週休2日制で、9時半から11時半が基本の勤務時間。で、基本はずっと座り仕事です。年に数回、コロナ前はですね、関連学会に参加して、それが唯一の皆さん、臨床工学技士の方とのお話を伺う機会だったんですけれども、最近はズーム参加が多く、現場に行かれていない状況です。ただですね、最近は近々発行予定の書籍の撮影のために病院などに伺う機会もありまして、そこで現場の技師さんとお話しする機会をいただいております。ちょっとほぼ最後になってくるんですけれども、編集というお仕事は基本的に、今日ゲストでいただいている東郷先生ですとか、前田先生にもご執筆をいただいたり、あと西垣さんですとか、野口さんにもご執筆をいただいておりますので、突然ですね、執筆依頼状をお送りして、執筆をしていただいて、メールでやり取りをして、必要であればお電話してっていう形で、ほぼお会いしないでもできてしまう仕事になります。しかもコロナで関連学会にもちょっと参加することができないという状況ですので、現場の臨床工学技師さんとの唯一のつながりというのが今ちょっと耐えている状況です。ただ、執筆者の先生方とのつながりをどう生かすか、関連学会へ今後参加できるようになったら、コロナ前とは違う状況で、もしかしたらまたお会いできなくなるんじゃないか。だとしたら、今後どのようにその先生とのつながりを保っていけばよいのか、ということをちょっと考える機会となっています。また、今回100人会議でお話をする機会をいただきましたので、今回のような機会をどのように自分自身の経験につなげていくかということですね。で、あと、手前勝手なんですけれども、社内での上長や横の部署とのつながりもとても大事だなと思っています。出版するという時には、編集部だけではなくって、印刷所の担当者の方とのつながりというのもとても大事になってきているなというふうに感じています。特にコロナでですね、在宅勤務が推奨される中、印刷所の方々っていうのはやはり現場でお仕事をするということが基本になりますので、そこにお願いして、コロナ禍でも継続的に出版物を発行できたということはとても大きなことだったと思います。ですので、それをとても感謝して、今後の自分の仕事にフィードバックして、そこを踏まえてお仕事をしていかなければいけないなと思っております。すいません、ちょっとまとまりがあまりなくて恐縮なんですけれども、私は臨床工学技士の免許のみ持っている状態ですが、現場に出たことはありません。
ですので、原稿を読んで、初めて聞く単語ですとか、新しい領域がこんな風になっているんだっていうのをすごく勉強させていただいています。で、全くでもですね、じゃあ現場ではどんな風にしているのかっていうのがわからないことがあるので、そういう時はですね、著者の先生にお忙しいところを恐縮なんですが、お電話して、根掘り葉掘り聞いてですね、原稿に反映させていただくこともありまして、そんな場合もありますが、もし今後ですね、弊社の方からご執筆の依頼をした際には、そんな編集者からそんなような連絡が来るということをですね、ぜひ踏まえておいていただければなと思っております。すいません。まとまりがないんですけれども、すいません。以上となります。終わります。